会中に、スイバラ容疑者が罪を認めたと発表。ドジャース3、1マーリンズ、日時間9日、ロサンゼルスドジャース、大谷翔平投手は8日、日時間9日、4どころ地、マーリンズ戦に、2番、指名打者で出場し、4打数無安打に三振で今季初の2戦、連続ノーヒットだった。試合中には、元通訳の水原一平容疑者が、司法取引に応じ、銀行詐欺と虚偽の納税申告の罪状を認めたと、米連邦検察が発表。試合後の取材では、厳戒態勢が敷かれていた。この日、試合が中盤に差し掛かった頃、米メディアが一斉に、スイバラ容疑者の有罪同意を報じた。試合後、デーブ・ロバーツ監督には、少し前に、一平水原が、銀行詐欺の件で罪状を認めたけど、それについての見解はと、質問が飛ぶなど、関心事となっていた。その後、クラブハウスがオープンされる前、広報が、今日は、大谷は話さないと厳しい表情で一言。ドアが開いても、大谷の姿はなかった。4月24日、同25日のナショナルズ戦の前に応じた取材では、ワシントンメディアから、スイバラ容疑者に関する質問に、失った、それ以上にでも、チームメイト、チームもそうですけど、この件でサポートしてもらっている人がたくさんいると前を向いていた。さらに新たな通訳であるウィル・アヤトン氏をいじる場面もあった。開幕戦の大騒動から1ヶ月半。野球に集中と言い続けた通り、ここまで打率。355、11塁打、27打点、オプス 1.103 をマークしている。広報の静止は、そんな大谷への配慮でもあった。誰もが収まることを願っている。スイバラ容疑者の罪状認否は14日、同15日に予定されている。河村こと、古代河村。